体をゼロポジションに戻すのがポイント。動きの癖で崩れた姿勢のまま運動すると痛みや不調が出る。その崩れた体を元々のゼロポジションに戻すには、ストレッチやマッサージが効果的。でも、それって正しくできてるのかな？もっと筋肉を知ればコツがわかる。子供の体をサポートするために母親からパーソナルトレーナーに転身しました。